こんにちは、なあです。私は消しゴムハンコ作家として活動し、ハンコ活動を楽しむ動画をお届けしています。本日の動画は万年筆の付けペンホコロを購入しました。ということで、私最近万年筆とかガラスペン、インクにすっごくハマっておりまして、今回はインクをつけて使えるホコロという付けペンを購入しましたので、こちらをご紹介させていただきます。よろしくお願いします。こちらのホコロという付けペンなんですが、セーラー万年筆さんから出ています。種類が4種類あって、細字と1ミリ幅、2ミリ幅と筆文字という種類が出ています。今回私が購入したのは筆文字の白ということで、こんな感じの付けペンになってます。これ色はグレーもあるみたいでした。私は白を選びました。もともとこんな感じで収納されて箱に入っていまして、ここの部分を取ってこの凹んでるところに合わせて入れるっていう感じで、セッティングはすっごく簡単です。で、これどういう風に使うかと言いますと、万年筆とかガラスペンで使うような液体のインクにつけて文字を書くことができます。で、こちらお手入れすごく簡単で、洗ってすぐにまた別の色を使えるっていうのが付けペンの利点かなと思っています。早速書いたらどんな感じかっていうのを見ていただこうかなと思います。で、書く前の準備としてティッシュペーパーと、あとお水を準備してます。これはペン先をティッシュで拭いてお水で洗うっていう感じで使っていきます。今回使うインクはアイデアスイッチさんから出てるハニードントウォーリーと言われる茶色のインクになります。で、つける時なんですが、ここにハートの部分があるので、ここを目安にもう少し上までつける感じでつけたいと思います。結構筆を寝かせ気味に描くとこんな感じで太い線が描ける。で、ちょっとペンを立てて使うとこんな感じで細く描けるっていうようなペン先になってます。で、私今これ初めて使う前に少し練習をしました。ちょっと初めて描こうと思った時はどんな角度で描いたらいいのかなってちょっと迷ったりしたんですが、少し寝かせ気味に描くとうまく描けるかなっていうのに気づきました。いろいろ書いてみたんですが、やっぱりちょっと線が太くなったりするんで、筆を寝かせて書くと潰れちゃうかなっていう感じはあります。立てて書くと、立てて書けば書ける感じはあるんですが、私はちょっとまだあんまり慣れてないのもあって書きづらいかなっていう気はします。で、一応このペン先なんですが、別売りで他のサイズも売られてるので、それを付け替えることができるっていうようになってます。で、あとインクを貯めるリザーバーパーツっていうのがここの部分についてます。なんで太字でインクの消費量が多くてもすぐにインクが切れずに書くことができるっていうようになっているっていうことでした。確かに今1回しかインクつけてないけど結構書けますね。で、なんで私がこれ買ったかと言いますと、結構私文字を書くときにガラスペンを使うんですが、そうなると私が持ってるガラスペン結構細身のタイプが多いので、ちょっと太い文字を書きたいなっていうのがありました。タイトルを書いたりですとか、私ナーブングというアカウントで自分が見たドラマとかアニメとかそういったものをまとめといたりとか、あとインクの色を記録したりしてるんですが、そういう時にちょっと太めの文字を書きたいなっていう時に使いたいなと思って、今回このホコロを購入してみました。まだ書けますね、すごい。あ、出なくなりました。ということで、1回インクをつけただけでこんだけ書けます。結構しっかり書けるなっていう感じがします。で、お手入れする時なんですが、
ちょっとここに残ったインクをティッシュで取って、お水が入ったコップでシャカシャカっと洗って、で、あとは綺麗なところで拭いて、インクがついてないか確認して乾かして保管するっていう感じで使っていこうと思ってます。私もまだうまく使いこなせてないんですが、ちょっと練習すれば文字を普通に書くっていうことはできそうかなと思いました。QR コードがついていて、こちらから詳しい使い方も見れたので、セーラー万年筆さんのホームページに飛んだので、そちらから確認をしてみてください。ということで、今日は私が購入したホコロというつけペンのご紹介でした。このチャンネル、なあちゃんこぶでは、普段はハンコを楽しむ動画をお届けしています。最近はガラスペンとかインク、万年筆にもハマってますので、そういった動画も少しずつ作っていけたらいいなと思っています。よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。最後までご覧いただきありがとうございました。